お待たせいたしました。それでは定刻となりましたので、2番目のセッションに入らせていただきたいと思います。弊社吉田からウェブサイトにおける義務の活用方法について題しまして、講演の方をさせていただきたいと思います。よろしくお願いいたします。改めまして、こんにちは。日立システムズで産業流通営業総本部といったところで、産業流通様向けに、営業担当しております吉田と申します。本日なんですが、30分ほどお時間いただきまして、先ほどイントリックスの井上さんからですね、いろいろ、ウェブ戦略について